こんにちは、侍健です。さすがにもうね、今日も暑かったです。夏真っ盛りですね。今日あたりから、お盆休みに入っている方もいらっしゃるかと思います。あるいは、私の視聴者では、シニアの方も多いんでね、もう仕事してませんという方もいらっしゃると思いますが、皆さんこの夏、暑い夏どう過ごされてますか？まあ、私の夏休みの過ごし方はですね、今ソプラノサックスですね、こちらの、まあ、少しずつでもいいから、ちょっとでもいいから上手くなりたいということで、まあ、時間があれば、練習してる、そういう感じですね、休みの時は。まあ、そういえばですね、私がソプラノサックスを始めてから、まあ、4年8ヶ月が過ぎたところなんですね。まあ、進歩はねゆっくりなんですけど、まあちょっとね、納得がいくくらいにはね老けてるかなっていう感じがしてます。そこで、まあ、4年前に演奏したサマータイムという曲があるんですが、これをねもう一度まあ演奏してみようかなと思ったわけです。きっとね、まあ、4年ほど前に演奏した、動画よりはね上手くなってるはずだということで、今回先ほど終わったばっかりですがね、演奏したものを録画してみました。まあ、そしてですね、一応どのくらい進歩したのかね見るために、4年前に、アップした動画を、まあ、見てみたんですよ。そしたらですね、あれ？ちょっと待てよと、ほとんど変わってないんじゃないのこれ。もうね、それを見た時にね、ちょっとね、自分の今までの進歩してるよねと思ってた気持ちがガクッとこう、ね、折れてしまいました。まあ、音とねマイクはまあ良くなってるんですけどね、まあなんかノリというかね、ノリとか、それからデタリブね、あのデタラメに弾くアドリブ、あるいは出たとこ勝負のアドリブですね、これもなんか4年前の方が良かったんじゃないのって思えるところもあったりしてね、私にとってはショックでしたね。でもですね、まあ細かいところで言うと、まあ、タンギングは絶対ね以前よりは4年前に比べたら全然上手くなってると私は思ってます。昔はねタンギングが上手くできなかったんです。ほとんどしてないかもしれません。高音の方もねよく出るようになりましたしね、綺麗な音で、それから、曲を完成させる、まあ、自分の満足のいく完成度、これに持っていくまでの時間も意外と短くなりましたというふうにですね、まあ、この動画を見ただけでは比較できない部分が、まあ、少しはね進歩してるんじゃないかなと思ってます。今回はね、私ボーカルも入れてますんで、まあ楽しんでもらえればということで、ちょっと今回動画を公開することにしました。4年前の動画と比べて、どう変化したか、まあ、私の体型とかね、老け具合とか、まあいろいろあると思うんですが、マイクが違ってるとかね、それから、まあ、ちょっとミキシングが良くなったかなとかね、いろいろあると思うんですが、この辺に興味がある方は4年前のサマータイムという演奏動画をご覧になっていただければと思います。でもし、こういうところが変わったよとかね、全然変わってないよとかね、コメントをいただけると嬉しいです。では先ほど歌ってそして演奏したサマータイム、この暑い夏にお聴きください。どうぞ。Summertime.
fish are jumping and the cotton is high. Your daddy's rich and your mom is good looking. So hush, little baby, don't you cry.